こんばんは。人間の細胞は大体が数ヶ月で更新されるから、3ヶ月経って破局するカップルは割と自然。広瀬文也です。今回も、長々とおたらかしにしていたリクエストをやっていきたいと思います。おこじょでシャニムニに恋しない。待ち合わせ場所は駅前のバス停前、壁のテラス席、座るスーツの男女が僕を見て笑っていたような気がした。離れて3ヶ月もしないうちに僕らは赤い糸を信じなくなっていたね。面倒くさいことは先伸ばしにして、君のせいにして、一人になってやっと気づいた。もうシャニムニで君に恋しないよ。だけどそばにいて消えかけの炎にもう一度息を吹きかけてやろう。シャニムニで君に恋しないよ。だけどここにいて君と僕の物語は今でシャニムニ恋しないでした。この曲はですね、原曲がイチカポです。僕は半音下げにして歌っております。いやー、歌詞とメロディーがすごい、やなんていうか、こう聞きなじみのある曲で、でもなんかこう、この3ピースバンドなんですけどね、このおこしょっていうのがね。いや、なんかあのベースボーカルでそんなに高くないんですよ。 でもなんか歌ってみると実際高いんですけど、なんかもうみたいな、ファルセットを出さないと歌えないみたいな、そういう音程じゃなくて、なんか頑張れば歌えそうな、ちょっと下げれば歌えそうな、親しみのある声なのですごいなと思っております。よかったらコピーしてみてください。それじゃあまた明日。バイバイ。